ライト。充電しながらだったらさ、あれかな、あ、9度。スクショ。イエーイ。ずっとライト持っとくの。やっぱね、光って大事なんよ。お、かわいい。あ、ほんまに？光るやつが可愛かった。あ、ちょっと扇風機つけるわ。サーキュレーターくん、こんばんは。綺麗？綺麗じゃった今。可愛いや。緑お似合いです、ありがとうございます。これは母さんと妹あーちゃんとお揃いです。美少女じゃないですよ。やっぱ光って大事？父さんは違う。ヘタレカラー、そうよ。え、なんか私ペンライトがヘタレカラーになる期限を知らんくって、あれ誰かが言い出したってこと？あのヘタレの曲が始まったらペンライト緑になるじゃん。あれってなあちゃんじゃけよね。はい、ここは、はい、そうなの。え、そうなんよ。知らんよ、こんばん。え、なおちゃん事件じゃない。ヘタレが緑のあれなの。YouTube で動画撮ったよ。フリ動画。え、ペンライトのフリはあるけど、ペンライトの色も緑にしましょうみたいな感じだった？変えてないといけないかなって。あ、その動画って言っとったんじゃ。言っとった、あ、言っとったかな。え、ちょっと待って、YouTube 確認してみるよ、じゃあ。え、待って、私でもあれ見るの恥ずかしい。自分が踊っとるんよ。待ってよ。ヘタレ？二人たちを振り付け。いや、やっぱみんなこれ見て予習するんかな。ちょっと待ってよ、ちょっと音小。ちょっと待って、公式あれがめっちゃ風吹いてない？外大丈夫？え、言ってないよ、やっぱ緑。いや、私もうかわいい、口開いとる、ずっと。だからわからない。ないね。あ、え、最近この衣装着てなくない？あー、でも確かにみんなが緑にしとる系っていうのはあるね。え、水色これ。緑か。緑のやつか。そう、昔やっぱペンライト緑じゃったっけね。みんなが緑じゃったらあれはそうじゃね。こんばんは、こんばんは。モスグリーンね。岡山のコンサートでコカーが楽しそうだったと聞きました。なんか一期生公演の私を見てすごいはっちゃけとったみたいに言われるんじゃけど、確かに
はっちゃけたね。バージョン1の最初の字幕の上に載ってました。あ、そうなんじゃ。ありがとう、教えてくれて。なるほどね。一期生コンのだるまやばかった。そうよね。MC でだるまさんの一日やったんよ。あれマジ面白かったんですよ。だるまさんの一日おもろかったよね。いや、なんかこれには訳があって、あ、ハートありがとうございます、クマありがとうございます、ギフトありがとう。そう、これには訳があって、なんかあの結構 MC が長くて、そう、7分ぐらいしてくださいって言われたんよ。MC7 分って結構さ、さすがのなんか一期生で何やっても大丈夫そうなメンバー集めても7分って言われたら、その数字だけ聞いたら結構焦ってて、私とあかりんはなんか MC とか結構気にするタイプなので、すごい焦ってて、でどうするみたいになって、衣装着替えながらみんなで、え、ほんま移動するみたいな。ドラマさんの一日を定期的にやってください。え、やってほしい。でも確かに楽しかったね、あれ。公園の MC としては長い、相当長い、思い出話だとしても、うん、長い、思い出話じゃない人だとしても長い。そうだよ、7本は長い。で、地方がどうするって言った時に、思い出話しようと思って、え、思い出何があるかなみたいな、陸上公演めっちゃやっとった時に、 MC あの時何やっとったっけみたいな話して、私が、え、前半メンバーでなんか人狼ゲームとかだるまさんが転んだとかやってなかったみたいなこと言ったら、え、それやろうやみたいになって、だるまさんの一日をやりました。初見は混乱する。え、そうよね。楽しんでる姿見るのが一番。え、嬉しい。5年分の思い出を、5年分の MC の思い出を出しました。で、ほんまにやることになって、私が鬼やりました。え、だるまさんの一日ってあんなに面白いんじゃね。いや、なんかだるまさんがご飯食べたとか、だるまさんがなんとかしたみたいな、一発目でさ、私がだるまさんがひっくり返ったって言った時はさ、ひっくり返ったって言った瞬間、みんながそってんころに私の指示に従うけさ、みんなが最強に面白かった。ほかが楽しみすぎ。そうよね、ほんまに。みんなノリ良かったね。めっちゃね、みんなめっちゃノリノリだったよね。ほんまに。そう、こうやって一発目でだるまさんがひっくり返ったって、後ろ見たらみんなひっくり返ったら、あー、おかしい。いや、待って、ひっくり返る、なかなかステージひっくり返ったらさ、メンバー見れんやん。マジおもろかったね。麺類多めおもろかった。確かに、だるまさんがすす、なんか、なんかうどんすすってるみたいなのとか、なんか言ってたよね。なんかみんながすすってる顔の途中で、いや、おもろかった。なんかさ、ファンの皆さんもさ、どんな反応するんだろうって思っとったんよ。ほんまに、そう、そうなんよ。だるまさんが転んだの後の次の曲忘れて、え、次の曲何だったっけみたいになった。マジで焦った。MC にね、全力かけすぎやろって言われた。
こう MC はわちゃわちゃしてるの好きで嬉しい。そうなんじゃね。え、 MC で何話してほしいんですか。なんか分からんのよね。今になってもあんまり分かってなくて、それ一期成功の前の花は誰のもの公演もね楽しかった。毎回 MC 楽しみにしてくれたの嬉しい。近況？近況情報ってこと？聞いててテンション上がる話か。楽屋での面白いこと？んー、なるほどね。え、そういうことが聞きたいんじゃん。あ、メンバーしか知らんこと。なるほど。ショールームでああいうのやめとくね。嘘じゃけど何も気にしてないあんまり。メンバーね MC 結構楽しい。あ、花だれ公演の時にいやめっちゃおもろかった。なんかね、あの日から誰とも話さなくなった。疑うそんな気分になれない。あの日から誰とも目を合わさなくなった。あの日から僕は変わったっていう曲を披露したんですけど、その後にリネタン、アリちゃん、私、ユキリカの4人で MC をしたい。2期生が2人、アリちゃんと1期生で私ってやったんだけど、なんかマジその MC がもう自由すぎてもうめっちゃ焦った。マジ冷や汗止まらんかった。なんか普通になんか MC 中に急になんかそのアリちゃんとリネタンがなんかギャル同盟イエーみたいなこと言い出して何言ってるのこの二人はみたいなって、それでなんかユキリカが全く喋ってなかったから、あ、これはなんかユキリカにちょっと振ってみようと思って、なんかユキリカ喋るみたいな言ったらなんか黙ってこっちずっと見てくるいやいやなんで黙ってるのとはいってもういいえと思う、うんともすんとも言わずにずっとこっちをじーっと見て、なんか喋り出したと思ったら何の関係もない私たちがこのユニットでとか言い出してもうちょっとなんかこうオブラートにさ、今までなかなか接点がなくこうでも一緒に活動してきたメンバーでとか言ってくれたらいいけど、なんか何の関係もない私たちがいやそんなことは言うみたいになって、もまあいやめっちゃおもろかった。そうめっちゃ面白かったよほんまに。いや目が点になる、目が点になるよりもこっちが爆笑してしまって、いやもう何の他にあるやろみたいな、何の時間なんこの時間みたいになってて、もう焦って仕方がなかった。そうやばい、うん、ほんまに面白かったよ。あの4人の MC が最近の中で一番あの時間が長く感じて一番笑いました。そして一番冷や汗をかきました。こんばんは。そうなんですよ。面白い。ハラハラドキドキ止まらんよ。さすがリネタン。いやユキリカもユキリカで結構自由だけどね。アリちゃんもね自由。アリちゃんでも MC うまいんやね。他は楽しんでるよ。公演楽しそうじゃろ。 ST の公演おすすめですよ。客もいいき。飲み行こか。しか飲まん。面白かった。
こんばんは。ココアが一番大人か。あ、いやあの中ではリネタンが一番、ユキリカが一番大人か。アリちゃん基本無関心。あー確かに返事が生返事じゃないけど、まあ、そんな感じや、ね、おもろい。でも話してるの楽しい。こんばんは。みんなも誰との話を聞きたい？最近はでもいっぱいあったな。メンバーと一緒にいっぱい過ごしたけな。一期生の、いや一期生やっぱり面白くて、なんか楽屋でね、桃太郎事件、いやもう事件じゃない、桃太郎物語をなんかきびだんごの差し入れで、なんか桃太郎の出てくる登場人物が全部あったけ、お、福ちゃん、由美子、ちょっと待ってよ。じゃあこの桃太郎物語の後に話すね。で、あ、足がしびれて痛い、足がしびれて痛い。桃太郎物語ね。そう、やっぱ一期生の楽屋じゃないとやらんかったな。あんな賑やかなことはなかなか後輩がおる前じゃできんかったんです。なので自由にできてよかったです。きびだんご、そう、おもろかった。やっぱ一期生の楽屋はね、なんか昔からなんか誰が騒いでたとしてもなんか誰もなんとも思わんじゃん、なんかあとかじゃなくて、なんか普通にあ今日もやっとるわみたいな、そんな感じ。いやもしだってそこに後輩がおったら、なんかあ、小川さんってあんなな感じなんだとか、あ、やっぱり楽屋でもうるさいんだとか思われたら嫌じゃん。ぜひ割と静か、一期生とかおる前ではこう静か、こんな感じでメイクさささささって。ドラさんがおるとまた別に違うんよな。推し変しました。ほんとよ。でも 2期生のこと話しかけてくれたらもうめっちゃ喋るよ。静かの方が心配になると思うよ。まあそうか、そうか、そうじゃないやろ。静かですよ。ちゃんと頑張っ、最近に来てた夏ちょっと多いよね。確かによくなんか話してくれるようになったんよ、二期生の子が。なりふみかわら、なりふりかまわず。ココアはお決まりにいじられてる気がする。もうずっといじられてるもん。なんかでもね、急に突発的に私が話し始める気でさ、みんなびっくりしてるんだろうな。対戦じゃけ。ココアとオキポはな、ん？ココアとオキポはにぎやか。確かに超にぎやかじゃん。ずっと爆笑してるからな。
いやでもね、シティで楽しいんですよね。いい感じ、ほんまに。なんかすごい素敵。カープの話誰に通じますか？誰にも通じんかも。前、あ、花だれ公演の日にカープが勝ったんですよ。でそれがなんか阪神からなんか2連ん阪神から連敗してる時で、で久しぶりにカープが勝って濃い方だったからめっちゃテンション高く、あのストレッチに行こうとしてるおきちゃんに、おきちゃんやばい、カープが勝った、やっぱやったやったみたいな感じで、今連敗中だったよ、連敗ストップしたよ、それはいはいはい、わかりましたみたいな感じ。俺もっとカープに興味持ってみたいな感じで言った。そんな感じです。みんなそんな感じ、ああまたですかみたいな、ああカープ勝ったんですかみたいな感じで流された。よかったですねって。そう、悲しい。でも寝たよ、これ寝たよ、ちゃんとちゃんと。その後に話聞いてくれたか分からんけど、ベラベラ話した、隣に置いて。ゆめりんとかは、でも私はカープの話しても別に全然食いつあれだから、なんかそうやって反応してくれるのがおきちゃん。反応の仕方はそれぞれあるけど、カープの話しとるのね、あるあるだと思った時はさ、みんながあー今日は勝ったんだとか思うだけよ。でもおきちゃんいつもありがとう、反応してくれて、カープの話に。いや嬉しい。みちとは、あ、みちとは今度約束したんですよ。みちと今度お約束したんです。あるお約束したんです。嬉しさが出てる、めっちゃ。気になる。事後報告で。あ、え、みちとの枝豆姉妹でどっから始まったんじゃろ。みちと枝豆姉妹っていう言われるの。みちはライバルが多いぞ。確かに。いやそれはもうどうぞどうぞどうぞって。諦めが早いかも。あれ私さっき飲んどった、ヘタレか。そうハンモックのやつね。なんかあれ100キロ以上、100キロ以上の、100キロ以上は耐えれませんみたいなこと書いてあったのかな。それに、あじゃあ2人だったら大丈夫じゃって言って乗って、あの枝豆しました、2人緑色のハンモックに乗ってくるまった。乗れへんや、じゃあ俺はダメや。確かに折れてないです、体重がバレるね。確かに飲みこかしか飲まん。枝豆めっちゃ好きよ私。マツダスタジアムのおすすめの座席とかありますか？え？私結構三塁側好きです。近くで見れるから割と。ま、あの、ビジター席かもしれんけど。
マツダスタジアムの三塁側結構好きです。点数入ったらね、駆け寄ってくるときに川田コーチがいるんですよ、三塁側、三塁コーチで。で絶対川田コーチの方に来るから選手が近くで見れます。寝そべり屋は遠いですね。寝そべり屋結局寝そべって見るんかな。おすすめの弁当は、弁当、マツダスタジアム行ったら何食べるかな、塩タンレモンと枝豆食べる系な。阪神ファンやけどズムスタ行ってみたい。私甲子園行ってみ、どんな感じなんだろう、甲子園行ってみたい。でもズムスタ結構いいスタジアムだって言って、なんか他球団のファンの方は言われるので、なんかそうなんやなって思いながら。飲みコカはあるよ、冬ってか寒くなった時期にある。ズムスタ以外の球場行ったことないんよ私。武蔵の若鶏弁当いいね。ホームラン弁当もいいよ、昔ホームラン弁当よく食べてた。ファールボールね怖いね、確かに。三塁側でライナー、あー振り遅れた左バッターの人とタイミング合わんかった右、でもそんな右打ちの人でラインなんか三塁側のそんな角度ついて飛んでくることないけ、ふわーん。行ってみたいな。私はあと話が全く変わるんじゃけど、あのさ、え、なんて言うんだっけあれ、怖いジェットコースターがいっぱいあるテーマパークに行きたい。テーマパークに行きたい。富士急、それ、富士急ハイランド、それ。それです、富士急ハイランド行ってみたい、マジで。ドドンパ富士山、こんばんは。お化け屋敷あるじゃん。そう、富士山ってのが一番怖い。乗れるようになった。セイブンどういう乗り物、あ、乗り物じゃない、ん、戦慄迷宮ね苦手っす。ほんまに出たらどうするん、お化けが。それで好かれたらどうするんね。もう家までついてくるよきっと。コニファーフォレストでライブしよう。コニファーフォレスト、森、ホラー系苦手なんよ。でも、うん、苦手。苦手。めっちゃ苦手。苦手なの意外？ここは霊感ゼロでしょ。ゼロ。超ゼロ。え、なんでわかるん、それが。わからんじゃん。あるかもしれんじゃん。ユニバー、ユニバー、え、ユニバーって絶叫何があるっけ。MCT、 ハリドリフライングダイナソー、
乗ってみたい。フライングダイナスを優秀生いた時もう超で並ぶけさ、もうそれで一日が終わるやんって思っていつも乗らないよね。絶対ハリドリに乗る。広島に遊園地あるよ、弥勒の里っていう。苦手。そうだよ。聞いたことある？前行った時？あれ遊園地よ。こんばんは。遊園地よ。STU御用達って言わんでウケる。ウケる。確かにそう言われたらそうじゃね。よく STU がロケしてもユミコカーでも行ったよ。わあユミコカーロケ懐かしかったな。マツダスタジアムはカープ社がたくさんいますよ。そうですよ。そうじゃなき知らんかった。え、みんなが瀬戸内に来ていいなと思った場所どこですか？いいなみたいな感じで思った場所。あ、尾道ね、いいよね。何回行っても尾道って一日じゃ楽しみきれんくない？コカがいた場所どこじゃ？宇品湖。あーいいね。宮島行きたい。最近行ってない。明日雨かな。雨か。第三島、しまなみ海道の夕日いいね。宮島、お好み村、御手洗、尾道、宮島、三段橋。え、それって自然だよね。道後温泉ね。明日台風か。鳥居はもう見える。まだ見れんのんじゃない？いつ完成だったっけあれ。え、じゃあ広島じゃないとこだったら、あそこ思い出してよかったの。 MV 撮影地とかどこだったっけ。あ、美観地区行ってみ、行きたいな。2回ぐらい行ったことある、この5年間で。淡路島も瀬戸内よ。淡路島行きたい。12月頃らしいよ。あ、そうなんじゃ。取りできるの。美観地区行きたい、ほんまに。小豆島、あずきって漢字でなんて書くっけ。みんなせーのであずきって漢字で打って、せーの、あずき。うん、あずきよね。あずきよね。これ、これがあずきよね。やっぱりね。わかったわかったわかった。ストップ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 。これを当たり前にさ、小豆島って読めるのすごくない？あずき。あずき島。すごいよね。STU のおかげで読めるようになった地名いっぱいある。確かに小学生でも読めるん？小豆島やばいな。最近の小学生すごいな。
こまめ島え、手法なんて読むんだっけ、何に大島それ。行きたいな久しぶりに。なんかそうめんがね、オリーブそうめんみたいなのがあるんやけど、小豆島、それが結構美味しかった、記憶がある。そう、そう、え、厨房やん。海水浴最後に行ったのはいつ？いや、STU で行ったよ、一回。なんか、海に潜った。この私は、あの、なんか、途中からライフジャケット脱いで、なんかライフ帽、なんか浮き棒みたいなやつを持って潜水して、浮くときにそれを持って起き上がってきて魚が見れた。山口の日本海側、瀬戸内じゃない側。泳げん。いや、でも泳げたんだよな、あの時は。泳げたっていうか、なんか沈んだ。こう、こうやって。こう、とにかく下に向かって、こうやって、こうやって、こういう感じで行った。したら、潜れた。下に行くことだけを考えた。そして、上がってくる時は、上を見て、棒を掴んで、上がってくる。いや、すごかったな、あの時の私、髪ってたな。泳げんかったよ、小学生の頃。夏休みの水泳の補習みたいなやつの、うん、ずっと泳げんくって。疲れるもん、なんか泳いだら。マジで疲れる、ほんまに。なんか多分力んじゃうんだよね。写真、え、泳ぐですごい疲れる。得意なのは犬かき、得意なのは平泳ぎの手。平泳ぎの手だけ。あ、足がね、バタ足。足はバタ足。平泳ぎは平泳ぎ。腕は平泳ぎ。の新しい私のクロール、あ、違う。平バタ。平バタめっちゃうまい、私。マジで。器用な、逆にむずい。いや、マジむずくないよ、平バター。マジで、え、マジ進めるけ、これ。え、これマジ進めるよ。はい、平バタージャガーバターみたいじゃね。確かに、今度やってみます。マジやってみて。顔を絶対つけんように、必死にこうやってで、足はバタバタしながらってやるんよ。もがくじゃけ疲れるんよ、ほんまに。マジで。でもライフジャケットなかったら沈んでいくよ。疲れる。見たい、なんで見たい。あ、でもね、私ね、絶対、そうやって沈んだことがあるんよ。
や溺れとるように見えるんよ見た目は。でどんどん沈んでいくん。じゃそういう時は先生が落ち着いて寝るようにあのこう上を向いたら浮いてくるからって言なんか先生に言われたことがあって、あの浮くことはできる、平泳ぎはできんけど浮くことはできる、こうやって浮くのを待つことはできる、冷静に。背泳ぎ、そこからの平バター、平バターはマジ沈む、ライフジャケットがないとできんよ。海で遭難した時の姿勢やな。あ、そうマジで私あの水泳、いや小学生の時にさあの水泳の授業あって、なんかあのなんか水の訓練みたいなんで消防士の人が来て、あのその水訓練みたいなしてくれるんだけど、そこで私泳げんって自分が知った瞬間に、もうただ浮くことだけをまあ教えてくれる人なんだけど、あの浮くことだけにマジ特化した訓練めっちゃ真剣に頑張って何回も練習したもん。え、小学生の時なかったですか皆さん。あ、そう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 、着衣水泳っていうの、それそう、なんか服着たままなんか入った、水着の上にわざわざ服を着て自分を重くして入った。懐かしい。やったことないんか。こんばんは。お母ちゃん反抗期終わったの。終わったよ、冷静よ。急に反抗期、服着てたら溺れる気そう。ほうよ、ドヤ顔、私のドヤ顔ね、恥ずかしいけ。なんかドヤ顔してる、無意識でドヤ顔してる時にさ、ドヤ顔すんなよってなんかそういう感じのこと言われた時にちょっとこういう顔になる。あ、してたんやドヤ顔自分ってなっちゃう。意識ないドヤ顔が一番恥ずかしい。お見送りの動画してないわ、いつもしてないわ。すぐドヤ顔してないわ。待って、井戸田さんにお祝い、あ、そうじゃない、ご結婚おめでとうございます。井戸田潤さん、いつもごちゃの深夜ラジオありがとうございます。よくしてる。もうドヤ顔が恥ずかしい。自分のドヤ顔恥ずかしい。おめでとうございます。可愛いからいい、ありがとう。ドヤ顔は可愛くなくちゃね、よくするんだったら。
眠くなってきた。ほらすぐ眠くなるんじゃけ、マジで。こんばんは。最近はよく眠れてるかな。昨日は11時くらい寝たかな。で、今日朝4時半ぐらいに起きて、それから今よ。なんかね、寝れんかった。朝目が覚めてしまった。それは眠いよね。早起きすぎ。あちゃん、あちゃん、あちゃんって何？その連続でみんながあちゃんって、星あちゃんって何？あちゃんって何？これめっちゃ気になる。星あちゃんの星何？ねえ、おばあちゃん？え、みんなおばあちゃんって言っとった？ねえ、ほんまに。星あちゃんがさ、なんのあちゃんの、なんか自分の中で予想ができんすぎてさ、ねえ、あちゃんってやめて。星あちゃんやだ、マジで。まあ、おばあちゃんぐらい朝早起きな生活じゃね。ほんまに赤ちゃんの次はおばあちゃん。それな、小僧とどっちがいい？や、どっちもいいじゃわ。ここあちゃんじゃわ。あちゃんじゃない、星あちゃん。やだね、これ。ほんまに面白い。ほんまにね、いじってくるんじゃけ、みんな。こんばんは、こんばんは。ココアちゃんよ、ココアちゃん。そうな、ココアちゃんよ。髪切ってない、前髪切ったよ、邪魔すぎて。前髪短い方が似合うよね、やっぱり。私どう思う？ほら、こっちの方がいいよね。笑いすぎてしんどい。何に笑ったん？あちゃん？あちゃんで笑っとる。いじられるの嫌じゃないくせに。そうなんですよっていうのが恥ずかしいけ、やめてや。言わせんな、マジで。こんばんは。いや、おんまいはね、おんまいはもうこういうことやろ。いや、いけんやろ、これいけんやろ。かーん、そう。こんばんは。いやー、Mステか。え、今週の金曜日 Mステ出るんよ。クレラップやん。いや、こうしたらね、こうしたらね、こう
くるくるくれラップ、くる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 くれラップ。こういうキューピーちゃんこういう感じじゃん。ねえ、私のさ、このここ見て、これこれみんなこうなってる。ねえ、私教えてほしいんだけど、こうしたらさ、なんかここここ、これこれみんなこんな感じ。ねえ、ゆで卵じゃないんだけど、え、マジで富士山、富士額。あ、みんななってるんじゃ。あ、人による。これここここやばい、私富士額じゃわ。みんな、私富士額じゃわ。私富士みたいじゃわ。見て、富士みたいじゃわ。どう？じゃあこうやってやるわ。9月9日9時から M してみてね。ねえ、ほんまにやだ、無理。おかしい。光ってるってやだ。え、光ってる。あ、ほんとじゃ、光ってる。ほんまに草。面白い。どうってやった。 M してみてね。やった後にちょっと後悔する。ねえ、ミラーボール誰。マジやめて、ほんまに。頭固そう。え、私ね、固いんよ多分頭。めっちゃ固い石頭。え、か、頭柔らかい人っていいの？でも逆に。詰まってるよ。頭突き強そう、ね、イメージやめて。もうどんなイメージなの。 M してみて。あ、これで絶対見てね。バブミ、バブミってどっからか。まずね、それなんかね、言われたのがメイクさんに、なんかあのベビーフェイス、赤ちゃんみたいな顔って言われるのは何が要因なんですかっていうのを、なんかもう納得いく感じで説明してくださいみたいな言ったら、まずこのほっぺたらしい。で、このほっぺたがまずね、ベイビーらしいね、このほっぺた。で、その次になんか鼻が、まあ、なんか横から見たら意外にシュッとし、意外とかなんかシュッとするんだけど、結構チョンって感じで、あのなんか柔らかい感じの顔の雰囲気を出したらしい。で、あと眉毛がこう下がっとって、こうこうやってこんな感じだったら、これだったら絶対にさ見えんじゃん、赤ちゃんには。アイドルにも見えんけど、ね、この顔だったらあんまり。ちょっとそう、こういうところらしい。あー、そう、顔丸いね。
や、笑わしに来てない、笑わしに来てない。今の顔だったらちょっとやばいけど、まあギャップがね、もう踊りでしたらもうこんな赤ちゃんとかやれんけよ、踊る赤ちゃんじゃないやろ初見です、初見で変なこと言ってすいません。台風に気をつけるね、みんなも気をつけてね。美人になった、なってない。でも私ね、顔がこんな丸い感じって言われるけど四角くできるんよ、顔、顔四角にできるんよ。いくよ、これめっちゃ四角くない？こういうさ、マリオのさ、あの壁みたいなのあるやん、それができる。ほら、え、マジすごいん。そう、ドッスン、ドッスン、それマリオの壁、そのドッスンって言うん。結構四角いじゃろ、ドッスン、ドッスンえ、あれドッスンってやん、めっちゃそのまんまやん。いや、ドッスンとかなんかそういうのが似合わん、顔つきが、あのドッスンの顔つきが。え、てかマジマリオのドッスンめっちゃ嫌いだったんじゃけど、めっちゃ苦手だったドッスン。グッグーッドンです、これちゃんとこう震えて、え、なんでっけ、なんかね、いつもそれでマリオがちっちゃくなりよった、私の操作が下手で。でも一番嫌い、ドッスンココアってやめて、お笑い芸人になりたいじゃん。タイミング合わんと無理よね、あれ。ユイリーさんのモノマネ、ユイリーさんのモノマネ、こういうの、え、違ったっけ、いや、いじってない、ユイリーさんいじってないよ。いや、怒られる、ここはって言われるけ、やめて、ゆりさん、ゆりさんこれいじってないよやばい、もう怒られた。こんばんは、こんばんは、最近の私の癖、ベロを下唇をこうなんか乾燥した時にこう舐めてさらに乾燥しちゃう連鎖、わかる。でもリップクリーム塗ってまた舐める、でもまずっって思っちゃう。リンさん、こんばんは。なんか冬になり始めとる今。いや、暑かったか今日、マジ暑かった今日、やばい。いや、止まっとっても暑かったもん、立ち止まっとるってか、こう停止、こう普通にこう停止、こう停止しとってもじわじわ暑かった。
え、このこ今月のギフトなんなん、ありがとう。今月のギフトなんなんこれ。え、もう9月、やばやばいな。かぐや姫セット、あー、竹取りの大きなというもの、ありけりのやつか。月見ね、こんばんは。月見バーガーの季節ね。みつき、糸美しゅうて。かぐや姫の、ちょっと待って、かぐや姫のストーリー行くね。昔あるところにおじいちゃんとおばあちゃんが住んでいました。おじいちゃんが竹を切りに行きました。その頃おばあちゃんは川で洗濯をしてました。おじいちゃんが竹を切ったら、竹の中にちっちゃなかぐや姫がいました。ちっちゃな姫がいました。え、いや桃太郎じゃない。え、なに桃太郎。ああ、おばあちゃんが川に行ったら、そしたら次にはもうどんぶらこで桃に合うんか。ダメか、おばあちゃんが川に行ったら桃に合ってしまうけ。おばあちゃんは家にいました。竹を切ったら光った。で、それを持って帰ったその女の子。で、どうなった？あ、なんか育ててあげて恩返しに、桃太郎とかぐや姫同時に爆誕しちゃうから、おばあちゃんは言ってません。川に洗濯になんて言ってません。え、うん、それレジェンドの渋滞になっちゃう。え、え、お、え、お米をなんか届けに来てくれるのは何。糸美しゅう、いやマジ分からんな。なんか意外に、あ、笠地蔵か。それはえ、もっと単純じゃなかったっけ。笠地蔵は雪の日に、おじいちゃんは芝刈りへ行ってる途中で、お地蔵さんが一匹だけ、あ、お地蔵さんが一人だけ帽子をかぶってなくて、でおじいさんがかぶっていた傘をそこに、芝刈りにはいかんのか。一人。え、昔話って結構さ、え、わかる？みんな。私が違うことだけはみんな分かったけ、もうほんまに私はちょっと違ったわ。急
求婚してくる男たちに無理難題？金太郎か。ある日、森の中、クマさんに出会った金太郎は、いや、こういう歌あるよね。ある日、森の中、クマさんに出会った、だった。待って、森のクマさんの歌詞言っただけ、今。やばい。無理。ほんまに無理。もうわからん。森のくまさんの歌を今詩に言って喋っただけ。わからんな。巻き割り担当ね、金太郎。切った風、小僧のカンタロウ、カンタロウ。うわ、サルカニ合戦懐かしい。サルカニ合戦、保育園でやった。ウス、ウス、ウス。ウスが出てくるよね、ウス。いや、嘘の役じゃなかった。え、私何だったっけ？多分、カニの3番手。なんか、その、カニの3番手以降かも。うん。いや、猿役、イメージで言うな。私が猿に似てるからって猿役って言うな。いや、猿じゃないき。ほんまに違う。カニ、カニじゃった。カニ役、カニ役の後列。なんかカニや、なんかカニ役も何人かいて、何人かってか何人もおる普通に。あとね、幼稚園でやってるのはね、株、株、株、大きい株を取る。三番書とかに、そう、株。株、いや保育園にマチネもないけ、マチネもソワネもないけ。そう、株。いや、株式せんわ。保育園で株式せんわ。で、あの、そのなんか株、大きい株をみんなでや、よいこらしょってやったら抜けるよみたいな、そういう感じの。保育園で座れ、おもろいね。なんか株役だったやん。抜けたの大きな株はみんなで協力してどうにか引っこ抜きました。こんばんは。抜かれてないよ。私は抜かれん株だった。あの抜かれん時に出てくる株役だった。いやー楽しかったな、幼稚園の舞台。
株？数年前の思い出ですもんね。いや数年前じゃないわ、十数年前じゃわ。え？十数年前よ。去年じゃない。昨日のことじゃないよ。数ヶ月前ではないよ。数ヶ月前にはグリアリの舞台に立っとったよ。グリアリという新しい株じゃないステージに立っとったよ。株の子はグリアリに立ったよ。グリアリがまだ2ヶ月前のことなんて信じられない。信じられない。信じられなさすぎる。株役だったの。そうなんや。保育園でね、大きな株の話の時のね。あ、MC で昔話するのいいな。お疲れ様です。こんばんは。新宿の舞台も株役だったね。違うわ、株役じゃないわ。やばい、だんだん眠くなってきた。ガラスの I love you。今何時？あ、まあ眠くなったわ。あ、もう寝よ。もう11時になるじゃん。寝る時間じゃわ。やば、もうお風呂も入らんといけんわ。13位ヘドウィクさん、12位ヒサさん、11位ヒシオさん、10位黒光きなこさん、9位オールグーリンさん、8位タツミさん、7位まあイートマキマキさん、6位クルトさん、5位ケイちゃんさん、4位ミウラッチさん、3位癒し系さん、2位ノッシーさん、1位は団子部長さんです。ありがとうございます。皆さん今日は月曜日、明日も一日頑張れ。じゃあねー、カイコカワでした。フォローよろしくね。バイバーイ。